今日は5時半からのスタートです。暗くなっちゃうね。はい、じゃあいつ1、2ポイッと薪をバラバラ。でこちらはパンを食わせに螺旋に寄せをかっちりつけて、こちらも落ちちゃった。やり直し。十分薪ができたんで、ちっちゃいのをつけて、ぽい。よし、じゃあ日暮れまで30分あるかないかです。釣れるでしょうか。来たー。来ました来ましたー。来ました来ましたー。来ました来ましたなかなか上がってこねえな。よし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 。よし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 。
タモおいしおいしおいいい引きいい引きおおっとうわしょよしかはっしゃいよっしゃよっしゃおおこっちおいしょ60センチはありますね。よっしゃやったー。はい、サンキュー、ありがとう。